カズマさんのラブストーリーを突然に、小田カズマさんの突然に。あの日、あの時、あの場所で君に会えなかったら、僕らはいつまでも見知らぬ二人のまま。小田カズマさんのラブストーリーを突然に。やめろ、ここでラップを挟んでいくんじゃねえよ。ハルオン。さあ、ということで始まりました、ハルオン。今日も気合が前回のノリはあるんじゃないの前回のノリまた出すのそれよりも歌を取ればいいんじゃないの。小田和馬さんのラブストーリーは突然に。小田和馬さんの突然にラブストーリーは突然にやってくるんだよ。ラブストーリーはでけでけでって言って違うね、イントロの音さあ歌いましょう。よ、小田カズマサさんのラブストーリー突然にオンエア。一発撮りだからちょっと面白いかもしれない。ワン、ツー、スリー。何から伝えればいいのかわからないまま時は流れて浮かんでは消えてゆく。ありふれた言葉だけ君があんまり素敵だからただ素直に好きと言えないで多分もうすぐ雨も止んで二人黄昏あの日あの時あの場所で君に会えなかったら僕らはいつまでも見知らぬ二人のほら、カズマさんのラブソードの前にここでラップを挟んでいくんじゃねえよ。カズマさんのラブストーリーラブストーリーは突然に何から伝えればいいのかわからないまま浮かんで消えてく。怒られる。やめろ、俺今いい感じで歌ったのに。ごめん俺ね、カンチっていつ入れようか迷ってたけどずっと入れられなかったごめん。ハルオンっていつもこんなに愉快なんですね。それではまた次回。